すみません、お待たせしております。はい、作業があと15分ほどで終了いたしますので、はい、少々お待ちください。はい、その間に、当社山広っていうんですけど、山広の説明をさせていただければと思います。はい、でまず山広の思いという形で、お客様の安心と安全をモットーにスマートなカーライフを過ごしていただきたいと考えております。でこれどういったことかというと、当店ガソリン販売を行わせていただいているので、ガソリンを中心として洗車、車検、整備、板金、車販売、あと任意保険ですね、あとお車買われる時の購入サポートという形でローン、車のことを全てやっております。なので何かあった時にいつでもお客様をサポートできる体制というのが整っております。まず山広株式会社とは創業60年を超えて地域に根付いた昭和シェルのサービスステーションですということで、当初は食用油を扱っている個人商店でやってたんですけど、時代の流れとともに車の関連の商品を扱うようになりまして、今では指定整備工場、あとは認証整備工場といった国から認められている工場を完備しておりまして、年間車検台数こちら7000台をやらせていただいてます。で5年ほど前から新車、中古車、未使用車を扱わせていただいてまして、そちらの販売も年間200台の車両販売の実績もございます。でさらにガソリンなんですけど、こちら東京都の燃料販売、昭和シェルグループの中で第1位の販売量を誇っておりまして、他のメーカーさんも含むと東京都で第2位のガソリン販売の、実績もございますので、大きな会社となっております。で急なんですけど、さっき見させていただいたら車検のステッカー、はい、で車検が近いんですけど、いつもどちらで車検ってやられてますか？ディーラーさんですね。ディーラーさん安心ですよね、やっぱ。で当店の車検が山広車検っていうんですけど、ディーラーさんいつも基本料金っていくらぐらいかと覚えてますか？全然わからないですか？大体皆さんのもう見積もりたまに持ってきていただくんですけど、見させていただくと、ここに小さく書いてある車検基本料という部分、当店28,500円にやらせていただいてるんですけど、ディーラーさんだと大体45,000円前後っていうところが多いです。でも今の段階で約2万円ぐらいの差がついております。で当店28,500円からこういった割引ですね、当てはまるもの全て適用できるんですけど、大体のお客様が13,000円ほどの割引つきますので、28,500円から13,000円引くと15,000円ぐらいの基本料金で車検をやっていただいてます。でディーラーさんに比べると大体3万円ぐらいお安くなるんですけど、なぜそんなに同じ車検なのに安くできるのかというと、安さの秘密という形で、まず2点、企業努力という形で努力させていただいている部分があります。まず大量販売で仕入れが安いという部分と、あと多種目商品の販売という形で、ガソリンだけではなくて車検だったり洗車だったり、あとお車の販売、板金等もやらせていただいているのでお安くできます。あとお客様にご協力いただいている点というのもありまして、まず平日の店頭入庫、店頭納車、あとは完全なご予約制でやらせていただいているので、低価格で車検というのが可能になっております。あまり安いと心配だよという方が多いんですけど、当社ですね、車検の後にゴールドパックというものを付けさせていただいてまして、まずこういったクーポンをお渡しさせていただいてます。で内容としては6ヶ月点検、12ヶ月点検、18ヶ月点検、こちらの点検ですねのクーポンを付けさせていただいてます。で6ヶ月点検と18ヶ月点検は無料で行わせていただいてまして、12ヶ月点検が国から法定点検ってやってくださいって言われてるんですけど、そちら半額もしくは無料のセーフティー点検、どちらかお選びいただければと思います。あとはエンジンオイルだったりオイルのフィルターの交換、あとはタイヤとか、あともしお車吸ってしまったよとか、そういった時にはこういったボディの傷の修理とかも割引券がついております。あと特典としては最大半年間何回でもガソリン10円引きがご利用いただけますよという件と、あと車検実施の際に外の撥水洗車をやらせていただいてます。あとタイヤのローテーション、前後のタイヤ入れ替えるんですけど、そちらをサービスでやらせていただいてます。
あとは選べるプレゼントという形でグルメか、あとオイル交換半額、あとはキーレス電池ですねを無料でやらせていただいているっていう特典もたくさんあります。で本日ご予約もしいただいたとすると、こちら6ヶ月以上前の5000円の割引だったり、あとはこちらの3000円の割引ともつきますし、あとはキャンセル料とかもかからないので、本日ぜひよければご予約いかがでしょうか。車検、はい、この5000円の割引と、3000円の割引っていうのはやっぱり車検が近づくにつれどんどん割引率っていうのが下がって、そうなんです、低くなってしまうので、これ直前でやっぱやめたも大丈夫可能です。で見積もり自体は無料で出してますので、そちらを見ていただいて決めていただければと思いますので、その際の、見積もり取ったからお金発生するということはないので、はい、ぜひご予約をお願いします。じゃあ予約していこうかな。ありがとうございます。